九州記念で重賞初騎乗か。頑張れよカンタ。なんだ投稿元のメスマークは。カンタは女の子。カンタは見るものをおばあちゃんにするからまあ。馬が牝馬なのかと思ったらボバだし、このメスは一体。おそらく、絵文字が女性の土下座してる絵文字だったのが、その絵文字に対応してなくて、土下座の絵文字とメスマークに分かれたんでしょ。うまく説明できんけど。本当だ、ちゃんとアプリで見たら女の子が土下座してる絵文字だったわ。土曜だけで11くら乗ってて草。39期の重賞騎乗ってこれが2人目だっけ？重賞初騎乗は佐藤くんに先越されてるからそうね。当日の小倉が何割かカンタファンで埋まるなこれ。豚骨ラーメン田口もあるぞ。先週のお困りカンタ。もう後ろの人もうほとんど妖怪だろ。立場を利用した可愛がり、直言う、ワイも撫でたい。まあ多少五千が。騎手をめでて自分とこの馬に乗せる楽しいお仕事です。カンタ数妖怪もいるし調教師って妖怪がつく職業なんですか。カンタがもののけの類を引きつける可能性がある。妖怪おさわり親父。すげえ贅沢言うけど、おいこみたいな馬主になってカンタに有力馬回しまくりたい。カンタにダービー取らせて待ち締まりたい。竹秀 P カンタも目つけとんのか。みたいだね。カンタ、も。って言われる竹秀に悲しくない子がし醤油バターあさりの過去。一発カンタくん。可愛さばかり話題になってるけどカンタくんなかなか素質がありそうで期待してる。安城で過剰人気する未来しか見えんカンタだし。君、小倉大好きなんだね。楽しみにしてるよ。カンターファイト。着順ほど負けてないなこの馬。前走は不利、前々走は馬場で言い訳も聞く。夏の小倉で勝ち上がった実績もあるカンタが積極的な競馬をしてくれれば一発あるね。前がやり合ってるとこうすっとね。普通にチャンスがありそうなメンバーに見えますね。昨年の今村みたいにいきなりもある。楽しみ。ぶっちゃけ田口って川田やルメールより上手いと思ってる。あの村でさえ田口に目光らせてるらしいからね。こんなん買うに決まってる。田口くん、期待してるでー。ビッグアーサーは小倉で出たがい決闘だと思いますし、母父も小倉出たがいドリームジャーニーの前提。買うしかないでしょう。田口騎手の重賞勝利があってもおかしくない。インタビューでカンタの笑顔が見たいから本命。先輩騎手に臆することなく騎乗してくれたらに、三着の一発あると思うけどな。栗の魔人に乗る栗坊主呼吸があってワンチャンないかな。可愛いから買おうかな。安城で軽視されるであろう一頭。芝レースの小沢くんで2連勝しているという強さ。小沢くんの重賞2勝目も見たいが、できる限りの騎乗を毎レース心がけているように見える。田口くんの重賞初挑戦も応援したい。カンタ頑張れ。失敗してもいいから精一杯頑張ってほしい。1分7秒台の決着になれば激変ある馬ですよ。騎手起用もいい。素晴らしい采配。カンタ、頑張るんやで。俺たちのカンタはやってくれる。名前とこの顔が似合いすぎて笑い。けっぱれ、カンタ。北九州記念はワンチャンどころか逆転の目は常にあるから、頑張れカンタ。当日は人が多いから、行かないけどテレビの前で馬券買って応援しとく。北海道にも乗りに来てほしいな。来年にでも。いやあ、小学生やん。おぼこいなあ、頑張れー。ジャイアントキリングあるか？オラが村の横綱を倒した時の伝説のポーズ。フンヌの大魔人ですら、カンタ、アメちゃん舐めるとなるようなご尊顔。なん、栗の魔人ってビッグアーサー3区で母父ステイゴールドだと。しかも安城は俺たちのカンタ、もう本命一択だわ。カンタ、って感じの顔が本当にいい。頑張って。素朴で可愛い。可愛いおにぎりあげたい。カンタくん頑張れー。カンタくん、頑張ってね。応援。田口カンタ騎手は重賞初挑戦。柴田義富騎手は勝てば最年長勝利。年の差は38歳。北九州記念はこの二人にも注目したいですね。カンタくん頑張れー、かわいいなー。田口カンタ騎手、全身から、カンタ、ってオーラ出過ぎててほんまにすこ。お盆にすれ違ったら花火代、お小遣い、あげたい。なお収入は向こうが何倍も稼いどる模様。パドックではいつも素敵な笑顔でニコニコしていますが、レース前は勝負師の顔になるんですよ。ここがカンちゃんの魅力です。田口カンタが重賞初騎乗だってよ。すー。おじちゃんたち応援するからね。頑張ってね。頑張れ頑張れカンタ。頑張れ頑張れカンタ。うおお。応援どんどこどんどこ。カンタもいよいよ初騎乗か。失敗を恐れずやりきってほしいな。応援してます。現地でもテレビでも見つけると自然と微笑みが。カンタくん、カンタくん、北九州記念で重賞初騎乗なの。おばちゃん絶対見に行くわ。カンタくんがいよいよ重賞に、応援するっけない。あたいはカンタくんが G1 取る姿見るまでたしねない。
カンタ、いつかは重賞乗るんだろうなぁと思ってワクワクしてたけど、それが今週末なんて心臓が止まりそう。カンタくんが重賞とか G1 取ったらみんなで泣くだろ。ハートクリノマジン頑張れカンタ。これは応援馬券買わざるを得ない。無事に、そして頑張ってほしい。正直、今重賞勝利騎手インタビューで見たい騎手は田口ちゃん。北九州記念頑張ってくれ田口ちゃん可愛すぎて無条件に勝っちゃう自分がおる。カンタくん頑張れ。可愛いな。思い切って、乗ってほしいね。楽しみだ。クリノマジン、小屋人気になっちゃうんじゃなかろうか。クリノマジン追い切りいいんだ。カンタ一発あるか。北九州記念ムズスンギとりあえずクリノマジン田口カンタは絶対買う。追い切りもいいし小倉校舎イコール高速ペースを上がれる力もある。内外が速くなりそうだが枠もいい。それに重賞初騎乗は応援したくなる。小倉うまそうだし初騎乗初制覇なってほしい。重賞勝つのに肩書き。必要ですか？北九州記念。本命、クリノマジン。今週は田口カンタの重賞初制覇が見れるのか。これ狙わなあかんやん。サンハロン32から33秒台のレースめちゃくちゃ構想してるやん。しかも今回は前回から金量2キロ減。これ悪くない？北九州記念、カンタとママコチャの間で揺れてるどっちにも勝ってほしいので。カンタにはマジで頑張ってほしい。努力が認められての重賞騎乗依頼だと思うので素直に応援したい。調子に乗ってダメにならないようにこれからも成長してほしいなと思います。初騎乗初勝利目指しちゃいましょ。この子が垢抜ける感じが想像できない。どこか、親戚の子、感ある可愛い顔と騎手として鍛えた証のごついての組み合わせが頭の中で噛み合わなくて、いつも混乱する、笑い。小倉校舎なので一発あるならこの馬でしょう。竹幸四郎大隅大君のデビュー2日目の達成は今後更新されることはないんだろうな。カンタ君頑張れしかし竹幸四郎先生は伝説だよな。田口騎手の初騎乗初勝利か柴田義富相談役の最年長勝利かいずれにしろ記録が達成されるといいですね。カンタは、応援したくなる顔してるなぁ。頑張れ、カンタ。大橋厩舎所属で高橋厩舎の馬に乗るとか買うしかないやん。それにしても愛嬌のある顔じゃの。とってもいい。この写真で大喜利大会開けそう。めっちゃ可愛い笑い。やっと田口騎手の重賞騎乗が見られるね。今年の新人の中では圧倒的にうまいと思いますし、楽しみで仕方ありません。クリノマジンも金層大敗してるとは思えないほど調教でよく動いてる印象だし、夏の小倉実績もある馬だしね。人馬に共に一発に期待してます。田口騎手は新人の勝ち頭だし、初騎乗2着からずっと注目している。初重賞でいきなり上位は難しいかもしれないが、必ず見せ場は作ってくれると期待しています。新人王へ向けて突っ走れ、カンタくん。カンタはできる男だから期待する。小倉校舎とカンタくんのコンビいいじゃないですか。ファイト。見た目大塚に似てるけど中身は違いそうだ。頑張れイガグリマジン。その笑顔で誰からも愛されるジョッキーになって。頑張れカンタ。ほんと応援したくなるよね。頑張ってほしいな。マジンで一発期待してます。ここはフルスイングして狙いたい。イケメン、素敵な笑顔やん。安城田淵カンタとは、気楽に行こう。カンちゃん初の重賞レース出場おめでとう。応援馬券買わせてもらうよ。勝っても負けても。最後まで一生懸命追ってる姿にいつも感銘を受けてます。カンちゃんジャイアントキリングしちゃいな。頑張って。小倉に業績があって、一応時計もある。何よりカンタくんには期待している。そして、母父。クリノマジンでよくない？この馬小倉走るとき毎回オモババだったり振り受けてたりだけど、両ババでしっかり走れれば面白いと思う。